次回もまた見てくださいねバイバーイお疲れ様です。 バラエティの収録に来ると、あやちゃんがいてくれることに本当に感謝してしまうわ。<laughs> 武道館の人気ナンバーワンの売り上はというクイズで歌うとはあやさんお見事です。うう、もう言わないで。発想が自由自在というか、なんというか勉強させていただきました。そんな風に言われると逆に恥ずかしいって。 次の現場も来なあやちゃんいた方が絶対盛り上がるしねえ、イブちゃんぜひお願いしますこの後、別スタジオで楽器演奏の収録なんですえっと、それだと私やれることないけど。いいからいいからあやちゃんはそこに存在してるだけで面白いからな,なんかそれって、笑われに行くみたいじゃないっていうか。 私はこの後、事務所で打ち合わせがあるんだそうなんですね自分も事務所で雑誌の編集の方と打ち合わせが入ってるのでよかったら一緒に行きましょううん行こう千里ちゃんは私はドラマの読み合わせが入っているのみんな忙しいねなんかパスパレ絶好調じゃん本当はもう少しお休み欲しいけどね お姉ちゃんとの時間がもっと欲しいしひなちゃん冗談でもそんなこと言うものじゃないわお仕事をいただけているというのはありがたいことなんだからはーい分かってまーすじゃあイブちゃんそろそろ行こっかはいいざ出陣ですはあ本当に分かっているのかしら <laughs> そうしたら 私も行くわねお疲れ様でしたはいお疲れ様でしたではアヤさん自分たちも事務所に行きましょうシャトちゃん頑張ってねいやー今日もアヤさんはキラキラと輝いてましたねーそそんなことないよクイズもあんな変な間違いしちゃったし。 ドウ館人気のお土産がぶどうって <laughs> 本当にすごいですよねちょちょっとそんなに何回も言わないでよあれは慌ててつい出ちゃった感じなんだってもう忘れていやいや忘れられませんああいうのがつい出てしまう感覚がすごいんですよ自分はキーホルダーだろうかそれともタオルだろうかと普通に考え込んでしまいましたから。 何かわからないことがあるといろいろと考え込んでしまうタイプなんですよね瞬発力に欠けるというかその点アヤさんは根っからのアイドルというかなんというかまさにナチュラルボーンアイドルですよねナチュラルボーンアイイドルライブの時にも感じるんですよヤさんの存在自体が引力を持っているというかお客さんの視線が引きつけられている感じ。 自分もライブ中だということを忘れ、あやさんに見入ってしまうことありますからね。は <laughs> やちゃん、それはちょっと持ち上げすぎだよ。い,いえ、自分はパスパレのドラムでもありますが、アイドル丸山彩の大ファンでもあります。ここは大いに語らせてもらいますよ。ありがとね。まやちゃんけど、こうやって見てくれる人がいるっていうのは本当に幸せなことだよね。 そういえば昨日 SNS を見てたらちょっと嬉しい書き込みがあってねえー、っと何で検索したら出てきたかなああ,あったこの人アイコンがパスパレの画像の人ちょっと見てみて下までずっと続いているからおおこれはすごいパスパレのライブを細かく分析してくれてますねしかもかなりの長文 これは読み応えありそうです前にやった研究生たちとのライブのことも書いてあったよ <laughs> それは必見ですねあの時の研究生がファンの方々にどう受け入れられたのかぜひ自分も知りたいです結構いいこと書いてあったよあれからあんまり研究生たちと一緒になる機会ないからまた一緒にやりたいよねそうですねあ駅に着いたみたいですね 後でじっくり読ませていただきますお疲れ様ですあの、この後スタッフさんと打ち合わせがあるって聞いてるんですけどえ相談 じゃなくて、私にでは自分は席を外しますね時間の方は特に問題ありませんがじゃあお願い私もマヤちゃんがいてくれた方が心強いし呼んでくるって何どういうこと